ホール・リベルテは、ハイチ北東部の港湾都市、北東県の県庁所在地、ホール・リベルテ湾に突出した岬の付け根にある。イスパニョーラ島のタイの族の土地、バヤハ2578年に、スペインの植民地として建設され、フランス領とされた際にホールドーファンに改名された。ホールドーファンは1732年に岬に作られた城塞の名前でもある。 バンサン・マリビエノは著名な入植者である。フランス植民地時代は、砂糖の積み出し指向の一つ、あともコーヒーなどの輸出口の一つである。ハイチ革命では、元総督で地主であったロシャンボー将軍が1802年2月2日の最上陸の際に住民を殺戮し、シャルルル・クレールの死後ナポレオンのハイチ遠征軍を引き継いだが、その後ハイチ独立に伴い、 ホールリベルテに改名された。アンリ一世の時代には、ホールロワと改名されたが、死後に戻された。1895年3月には、ホセマルティがキューバに戻る途上で立ち寄った。1930年には、アメリカ海兵隊による占領に対する反乱が、ホールリベーテでも行われた。ありがとうございます。